それから僕たちは肩を組んで何かを起こそうやり返してやんだってなんとなく確かにふざけて真剣に持ってああ見たくないってつぶってたって聞きたくないって塞いだって現実はそこにあるなんて前に耐えないわけそんな僕に生まれたって知らないのだって見つだって出陣を終わらせたいに特別な何かを持ってた それから僕たちは別々の道未来は平凡平均点平行線足が揃えてさ大人の階段を登るそれが耐えられなくて投げ出して逃げ出してこの峠を掴んだこじらせて明かした病状はもう手は置いてけぼり何かを起こそうやり返してやるなんて大層な人って愛想をつかされてそれに気づかずに大人になって見渡せばそこ揺れなどないきっと同じくらい思いを抱えて